どうもこんにちは、川口健です。今日はこのダナーマウンテンライトを直したいと思います。この靴だいぶ昔なんですが、モルジンの方で紹介、そしてケアの動画を出して先日僕らの革靴でも紹介しました。そしてまた、先日ハンワーク新しい登山靴を買いましたっていう動画でも紹介した割と出現頻度の高い靴なんですが、前回の動画ぜひご覧ください。ハンワークの登山靴の紹介動画です。そちらでもお話ししましたが、ダナよりももっとサポート感のある硬い重登山靴を買ったので、これで登山してみますという話でした。ダナはソールが結構すり減ってきて、これを機に引退かなっていうことを話したんですが、実際ハンワークの靴を履いて登山しまして、その靴の重さ、硬さ、足首の固定感っていうその良さが、逆にそこまでなくてもいいのかもしれないって思ったんですよね。ダナーマウンテンライトは結構ずっと長いこと履いていて、それに慣れていたからこそ、その違い、慣れてないという問題もあるとは思うんですが、なので、履き心地を研究するという意味も兼ねて、今回ダナーマウンテンライト引退せずにちょっともう一回履けるようにして、こっちもこっちで履いていろいろね確かめてみたいと思います。良さに改めて気づいたって感じですかね。でソールがかなりすり減って角がなくなってこんな感じになってきているので、今回ソールの交換をするとともにアッパーの方も軽くケアしていきます。でこれソールを貼り直した時に、一応補強ってことでビスを打ってあったので、これ取ります。このビブラムのラバーソールの下がスポンジなんで、あんま意味あったかどうか微妙なんですけど、このビスが効いてたかどうかっていうのはね。ちなみに今これこのネジ山に砂がめり込んでてドライヤーが入んない。そしてやっぱりねネジがねあんま効いてないっていうか、これちょっといいですね、ネジ山が効いてない。でも結構こういう、ね、ヘビーな靴ってソールにビス打ち釘打ちしてあることありますね。このラバーの下が合成ゴム、普通のラバーソールだったりレーザーだったらビス効きますけど、スポンジなんでね、あんまり意味はなかったかもしれないですね。でもこっちはスポンジの下にラバーが入ってますね。なので多分ビス効いてますね。どういうことかというと、このソール見ると、今上下が逆ですけど、アッパー側から見てここがアッパーがあります。この一番上ステッチダウンなので、アッパーを折り返してベルト代わりにみたいな感じにして縫ってますね。でこの下にスポンジがあります。そしてラバー 3mm ぐらいですねあって、アウトソールがつきます。でヒール部分は高さ出すためにスポンジがこうラバーソール、ミッドソールのラバーを挟んでこう2段になってますね。この靴ソールを貼り直してから時間的には6年ぐらい経ってますね。多分その間何度も山登ってますが、結局剥がれることはなく、しっかり自分の接着がうまくいってたんですが、剥がします。多分このまま剥がれる。とはいえところどころこんな感じで少し剥がれてる、隙間が空いてるところもあるんで、このまま剥がせると思いますね。ゆっくりいきます。下のスポンジ持ってかれると嫌なんで。ちなみにこの道具はソール剥がし用の、修理道具でかいじゃないですか。エンマっていうんですけど、エンマ大王の持ってる道具みたいな感じだからですかね。この挟む部分が大きくて丸くなってるのが大事な部分で、こう挟み込んでこの丸部分をこう回転させるんですよね。そうするとテコの原理で剥がれます。
こはラバーソールなんでガンガン剥がします。スポンジ結構柔らかいんで剥がすとき接着剤こっちのソール側に持ってかれたりするんですけど、こういうのは学生の時の修理のアルバイトの時にすごいやりました。こういうソールの張り替えよくやりましたね。そういう時は温め靴をこう熱する電熱線の入った箱みたいなのがあるんですけど、そこに少しソールに熱いのを当てる感じでそこに入れておくと、接着剤って熱に弱いんで温められて接着剤少し弱くなったところを剥がすっていうふうにやるときれいに剥がれるんですが、今その機会はないので、しかもそんなに接着強くなさそうだったのでそのまま剥がしました。これ見ると構造的には先ほどのミッドソールの部分、スポンジの下のミッドソールの部分が縫われてますね。このステッチダウンからこの厚み丸ごと縫ってます。でかかとの部分もこれ縫ってるって、その後にかかとの部分だけスポンジが貼ってある、そんな感じです。紐を抜いておきます。この紐締めにくいので別なのに交換します。で次にこの状態、接着剤が黄色っぽく白っぽくついている状態ですね。これを新しくそれを貼り付ける前に取っておかないと接着が効かないので、これをグラインダーで削ります。でこれ削るんですけど、ここに縫い目が出てるので、この縫い目を削ってしまうと糸切れちゃいますね。この縫い目を避けるように接着剤を落としていきます。接着剤が落ちるとこんな風にラバーの黒いのが見えてきますね。はい、こんな感じで削りました。このヒールのスポンジ部分が、この右足はちょっと接着が剥がれかけてたのでもう取っちゃって、その部分もきれいにしました。左足はまだしっかりついてたのであえて剥がさないでこのままにしておきます。で、ちょっとこれは全然また別な靴なんですけど、ちょっと愚痴っぽくなっちゃうんですけど、豆知識的にお話したいと思うんですけど、これ妹の登山靴ですね。ソールが剥がれてて、でこれ買った店に修理お願いしますって言ったら4ヶ月と言われたそうなんですね、接着し直しに。でそれで思ったんですけど、こういう登山靴とかって季節性の商品じゃないですか。この靴を引っ張り出してきて履こうと思った時に剥がれてる、その靴を引っ張り出してきた時って結構日程的に登山に近かったりしますよね。で4ヶ月って言われちゃうと、それ使えないんだ、じゃあしょうがないから新しいの買うかってなるじゃないですか。で一応修理できるっちゃできるんですけど、そんな感じになって、おそらく修理できると謳ってても修理せずに結局新しいのを買い直すみたいなパターンめちゃくちゃ多いんじゃないかと思ったんですよね。おそらくメーカーもそんな修理のこと考えてないだろうなっていう感じなんですよね。というのもですね、これ今この状態なんですけど、剥がした状態で、なんかねこういう靴ってちょっと批判的になっちゃってあれなんですけど、これソールなんですけど、この靴の構造はなんかこんな感じです。同じですよね。ダナーと基本的にはスポンジがあって、でアウトソールがある。でこれ全部接着です。ステッチダウンとかになってないですね。それはいいんですけど、こういうなんか最近の登山靴とかってなんかやけにソールの材料を組み合わせるんですよね。スニーカーとかもそうなんですけど、これで言うと、ここに押し縁みたいなのがついてるじゃないですか、グレーの。でその下に薄いスポンジがついてるじゃないですか。でそのスポンジかかとの部分が厚くする必要があるんで、別パーツでついてる。これ何の意味があるか分かんないですよ。ここで切り替えるんですよね、素材を。デザイン性なのか素材の弾力違い、あんまりちょっとよく分かんないですよね。ですごくソールの先端が薄くなるスポンジがなので、ここ切れちゃうんでこれ剥がせないんですよね。
実際これ今剥がれてるのってこの端っこの方だけで、真ん中かなり強くついてるんですよ。本当は今のダナーみたいな感じで全部剥がして全部一旦きれいにして全面貼り直しっていうのをやりたいんですけど、一部しか剥がせないんでこれ削れないんですよね。接着面がしっかり作れない。つまり接着し直しても剥がれる可能性が高いっていうことですよね。で、まだこっちはちょっと全部剥がれたんでよかったんですけど、こっちがね片っぽなかなか剥がれにくくて、このかかとの部分だけ剥がれたんですよ。でこのスポンジが薄いので無理に剥がそうとするとね、スポンジ崩れちゃったりすると嫌なので、ここで一旦終わりにしたんですけど、それとこういう部分が巻き上がってて、こういう部分削れないんですよね。ここ汚いじゃないですか。ここ掃除したいんですけど手でやるしかない。でこれも端っこの部分だけ剥がれてるんですよ。この隙間にどうにか糊を入れてくっつけるしかないんですけど、あんまり微妙ですよね。こういうふうに全面しっかり剥がせて全面糊塗って改めてしっかり接着する。こっちの方が修理しやすいですし、よりしっかり接着ができる。おそらくメーカーではこういう修理の仕方じゃなくてもガバッと全部やっちゃって全く新しいものをくっつけるんだと思うんですけど、それメーカーが純正の部品持ってるからいいですけど、全部もう剥がしちゃって新しくスポンジ貼って新しくこういうソールつければいいんですけどね。でしかもねこれ素材がね普通の糊じゃくっつかないんですよ。ちょっと前処理しなきゃいけないんですけど、これが置いときます。こっちにダメですね。全部剥がしたので糊塗っていきます。こっち側のソールも削る必要があるんですけど、これあらかじめ削ってあるのでこのまま接着できます。普段の革靴作りで使ってるのとは違うより強力なやつを使います。ハーフラバーの接着とかはこれでやるんですけど、接着だけで留めるような材はこれ使ってます。まずは片足剥がれたスポンジに糊塗っていきます。4ヶ月修理かかってしまうと言われるとやっぱり修理なかなかしにくいじゃないですか。っていうか買わざるを得ないですよね、新しく予定がもう決まってたら。そしたらもう修理が必要な靴って捨てますよね、普通に考えて。だから修理をせずに捨てられていく登山靴ってめちゃくちゃ多いんだろうなと思いますね。あとは適当な修理をね、その微妙な修理しちゃって、で登山靴って過酷な状況で結構命に関わったりもするんで、接着一応しとくかみたいなそういうのがあんまり許されないので、修理をして長く履けない前提みたいな感じになってるのがなんだかなと思ったりもします。その点こういったローテクなダナーや先日のハンワーグみたいな登山靴はいつまで経っても修理ができるのですごくいいなと思いますね。あとはちょっと雑談多めなんですけど、修理屋で働いてる時にこういう全接着の依頼って結構来るんですよ。登山靴ももちろんあったんですけど、普通のスニーカーとか、革靴もあるんですけど、そういう場合に接着するために作業工賃もらうじゃないですか。で、接着って、簡単に言えば糊を塗って貼るじゃないですか。そこにある部材を貼り直すだけなので新たに材料費はかかんないですよね。そうなってくると4000円とかでやってたんですけど、そんなにするのじゃあいいやみたいな感じで持って帰る人割といたんですよね。多分お客さんからすると、いや貼るだけでしょ、糊ちょっと塗って貼ってくれればいいのにみたいな、別にそんなちゃんとやんなくてもいいからちょっと簡単にやってよみたいな、そんな感じのこと結構あるんですけど、お店としては適当なことやってすぐ剥がれたって言ったら絶対ねクレームになるんで、適当な接着はできないじゃないですか。でしっかり接着するための工賃としてそれぐらいの金額もらうわけなんですけど、いや接着し直しなんてただ糊塗って貼るだけでしょってなると納得できない部分はあるのかもしれないですけど、なんか結構難しいですよね。僕接着し直しの修理は綺麗でした。めんどくさいんですよ。このダナーみたいなやつだったらすごく楽いいんですけどね、大抵そうやって剥がれるようにできてる靴ってめんどくさいんですよね。素材の劣化とかやけに複雑に作ってあったりとか、だからああいうのメーカー修理する気ないだろうなっていう感じのね作りなんですよね。
ちょっと今日はねやけに批判的になっちゃっててあれなんですけど、結構修理屋はみんな思っていることなのかなと思いますね。でこのダナソール貼り付ける時に、当然ソールの方が大きいので、一応このロゴの位置がウエストあたりになるのがいいので、あとはこうパターンめちゃくちゃこう前を出しちゃったりすると、本来このつま先に来るべきパターンが落ちちゃったりとかっていうのがあるんで、それを見てある程度位置決めておきます。ほぼ真ん中ですね。したら書いておきます。これ今電熱線温めてるんですけど、この糊温めると活性化します。接着力が上がります。なので温めて接着します。先ほどこの温めて剥がすっていう話したんですけど、同じような感じで温めることによって一旦材料の加工性を上げて、それでやるみたいな感じですかね。両側温めます。さっきのスポンジ側も接着する前に、修理屋さんだとこうバンバンこう打つ台金っていうこう靴にこうやって履かせてこうハンマーで打てる台座があるんですけど、しないので木型を入れます。この靴のもちろんこの靴の木型っていうわけじゃないですけど、だいたいサイズの合ってる木型貼ります。はい、これで外れちゃったスポンジもつきましたので、この前面に接着剤塗っていきます。通常の革靴作ってる時はアウトソールそのものに縫いをかけてるんで、剥がれる心配ってまずないんですけど、接着だけでアウトソール貼り付ける場合は、この接着強度が命なので、しっかり塗りムラなく適正な量を塗っていきます。ソール側にも糊を塗ります。スポンジ部分とか皮とかは刷り込みが多いので2回塗るって教わりましたね。普段の靴作りと使ってる糊も違うんで、普段のは1回しか塗らないんですけど、こういう修理の時一応教わったことを守ってます。こうして触ってみても、ここのペタペタ感に比べるとスポンジはねそんなにペタペタしてないんですよ。そういう、スポンジみたいな多孔質とかレザーのこの繊維質みたいな吸い込みの大きいものは1回目で吸い込ませて、まず下地を作ってもう1回塗って接着面を作るみたいな、そんなイメージですかね。またこのソールも温めます。この熱活性ももちろんそうなんですけど、ソールの素材っていうのはゴムなので温まると柔らかくなります。それで貼りやすくなるっていうのもありますね。貼ります。ウエストの部分が浮いてるんで、その部分をしっかり沿わせるようにこのウエストのくびれの部分が浮きやすい。ここだけエビス留めたい感じしますね。ウエストがこう坂になってるじゃないですか。ここの折り曲げ部分がちょっと浮きやすくて、下のスポンジを少し剥がすような形になってる。そしたらこのはみ出た部分をカッターでカットします。これであらかたカットしました。ウエストの浮きやすい部分だけちょっとビスっときます。
削った後は粉だらけになります。この部分ソールと一緒に合わせてスポンジ上の方も少し整える感じで削ってます。あまり削りすぎるとこのステッチダウンのアッパーなくなっちゃうんで、全体を整える感じでヤスリで触るように削ってます。やっぱ新品のソールはいいですね。もともとこれなんでね、コントラストが違いますね。バリ取りですね。結構削った後にここにバリ、これですね、これピロピロが残るんですよね。でこれ取ってきます。ケアやってきます。まずまともにケアしたの数年ぶりですね。どうしてもねすぐ泥だらけになるんで、毎回本来やった方がいいですけどね、全然やらなくても皮の状態としては全く問題なくて、まだまだ履けます。このラナパー塗っていきます。こんな感じの少し黄色っぽい油ですね。油っていうか油だけじゃない、中身はこれは、ビーズワックス、蜜蝋とホホバオイルなど天然由来成分を配合した捕獲艶出し撥水効果のあるレザー用トリートメントです。薄く塗るだけで成分がレザーに染み込んでレザー本来の風合いを蘇らせ劣化を防ぎますということですね。これを指で塗っていきます。あんまりベタベタに塗りすぎちゃうと皮柔らかくなりすぎちゃったりとか、オイリーになりすぎてすごいぬめっとしてほこりなんかすごい吸着しちゃったりとかするんで、指塗りで全体まんべんなく塗っていきます。本当にとにかく擦れるんでね、もともと黒い皮なんですけどね、この擦れる部分がめちゃくちゃ白くなるんですよね。毛羽立ってその部分にオイル入れると色が濃くなるんで、この感触は気持ちいいですね。どこにオイルを塗ったかも一目瞭然ですしね。結構こういうブーツのケアだとオイルをね、ミンクオイルガンガン塗り込んじゃいがちなんですけど、やっぱりブーツとか手入れをしたくなるじゃないですか。で修理やってる時もミンクオイルめちゃくちゃ塗り込んだんだろうなっていう、すごいなんかギトギトなレッドウィングとかってたまにあったんですけど、ギトギトにしちゃうとね本当に汚いです。なので塗りすぎには注意ですね。頻度もそんなにね高くやらないでいいと思います。てかやらない方がいいと思いますね。特にこういうかなりオイルの強いものだと。デリケートクリームとかだったら水分が主な成分なんでいいと思うんですけど、オイルあんまり塗りすぎ良くないですね。なので、こういったブーツ過保護にっていうよりはガンガン履くことに意味があると思うので、履いて毎回とかじゃなくて、例えば登山部だったらワンシーズン終えてとか、いくつか山登ったらぐらいでいいと思うんですけどね。泥は毎回落とした方がいいと思いますけどね。もっとタウンユースのレッドウィングとかそういうブーツであってもそんなに毎度やる必要はないと思いますね。そしたらブラッシングします。オイルすぐ塗った後だとあんまツヤとか出ないですね。ただ全体に均等に行き渡らせること、そしてオイルを皮によりなじませるような感じ。最後に空拭きします。そしたら木型を抜いて靴ひもを通します。はい、こんな感じで綺麗にリフレッシュしました。かなりボロボロでしたけど、やっぱ履き込んだ靴しっかり着やすいと迫力ありますね。これでオールソールもしたのでまた山に登れます。ハンワーグもあるので、登山によって使い分けたりとかちょっと比べながらね、まだまだ履いていきたいと思います。引退かと思われましたが、まだまだ現役で使っていくことにしました。ちょっと履いてみたいと思います。
やっぱりかっこいいですね。とても武骨な感じですね。ということでダナーマウンテンライトのオールソウル、そしてソウル修理に関してのあれこれでした。それではまた。